山口大学医学部附属病院循環器内科は、急性心筋梗塞、重症心不全などの患者さんを24時間体制で受け入れています。また虚血性心疾患に対する先進的治療や難治性心不全に対する高度な診断治療を行っています。今回は心不全に対する治療の最前線についてお話ししたいと思います。高齢化社会の到来を受けて、心不全は爆発的な増加を見せており、心疾患による死因は癌に次ぐ第2位となっています。心不全は心臓の機能が落ちてきて息切れやむくみが起こり、徐々に悪化し命を縮める病気です。心筋梗塞、心筋症、弁膜症など様々な心疾患が原因となり、心不全は悪くなったり良くなったりを繰り返しながら進行し、最終的には死に至ります。心不全が進行すると息切れや倦怠感が生じ、日常生活にも支障をきたすようになります。時には危険な不整脈が出現し、突然死の原因になることもあります。このような事態を引き起こさないためにも、心不全の原因となっている心疾患をできるだけ早く発見することがとても重要です。近年、検査機器や検査方法が次々に開発され、心臓の状態や機能がかなり細かく検査できるようになってきました。心電図、心エコー、MRI、心筋心知、PET、心臓カテーテル検査、遺伝子検査など、心臓を多角的に調べることで疾患を特定します。原因が分かれば、その疾患に対する適切な治療を行います。基本的には日本循環器学会や欧米のガイドラインに沿って治療を行います。当院では従来の基本的な治療に加え、特殊な治療も行っています。慢性の免疫疾患である心サルコイドーシスに対しては、ステロイドによる免疫抑制療法、アミロイドタンパクが心臓に沈着することで心機能が障害される心アミロイドーシスには、アミロイドタンパクの沈着を抑える薬物治療を行います。また薬物治療で十分な効果が得られない重症の心不全に対しては、特殊なペースメーカーを用いた心臓再導起療法という治療や外科的な治療を検討します。最重症例には補助人工心臓治療を当院の心臓血管外科と協力して行っています。山口大学では難治性心不全、致死的不整脈に対する新たな治療法の開発研究も行っています。現在臨床試験の最終ステップでもある第3層まで進んでいる治療法がリアノジン受容体標的治療です。心臓の拍動は心筋と呼ばれる筋肉の収縮と弛緩により行われていますが、それはカルシウムイオン濃度の増減によって制御されています。このカルシウムイオンの制御に重要な働きをしているのがリアノジン受容体というカルシウム放出チャンネルです。心不全や不整脈時にはリアノジン受容体が壊れた状態になっています。ダントロレンというリアノジン受容体安定化薬は、壊れたリアノジン受容体を正常に戻すことによって心不全や致死的不整脈を改善させることが期待されています。臨床応用まであと少しのところまで来ており、従来の治療との併用で心不全の終末的な状況を改善できる一助になると考えています。心不全は何よりも早期発見と適切な治療が重要です。動悸や息切れ、失神、めまい、足のむくみといった症状が見られる場合は、速やかにかかりつけ医か循環器内科を受診してください。